さ、最近そう撮影会とか、まあおしゃべり会もそうなんだけど、自分でセットする時って大体巻くんだよ私。だから本当に多分めっちゃレア。 そう、ストレートでした今日は。まあなんかストレートもいいなって思った、今日を機に。 ストレートが増えるかもしれないですね、今日を機に。こんな感じです。前髪は切ってないというか、髪の毛は切ってない、伸ばしてるので私。切ってないです。どうですか、巻いてないと長い感じしますよね。こんな感じでした。どうもありがとうございます。つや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 、ちょっとなんか緑、なんだっけ名前忘れたね、なんとかメロンって言うんだよね。そう、なんとかメロンヘアです。バラダルマありがとうございます。で、今日はドレスコードがありまして、白ということでこんな感じのお洋服でした。かわちいいでしょ。メリーメロンかな、あ、それかな、それかもしれない、それだわ、メリーメロン、それだ。かわちいよね、ね、みんなも白いお洋服で着てくれたりとか、わあ忘れちゃったよーって方もね、中にはいたんですけど。 まあということで、とても楽しかったです、ありがとうございます。次は19日ですね、19日の撮影会、次はツーショット撮影会があるんですけど、その日は私服で、まあ新潟か、新潟で私服でやりたいと。あ、17、あ、ごめんなさい。 17でした。 ごめんなさい、17日のおしゃべり会ですね、17日のおしゃべり会と19日のツーショット撮影会でした、ごめんなさい、ありがとうございます。17日よろしくお願いします。はい、てなわけで、まあ今日はなんか歌っちゃおうかなって思うんですけど、急になんか噂で聞いたところ、自然渋滞が入ったらしいみたいな噂をね、耳にしたんですよ私。なので一人自然渋滞を してみようかなと思うんですけど、まあちょっと多分ね笑っちゃうかも。ってことでイヤホンさします。やば、カラオケ配信久々すぎて歌えないかも。そう、自然渋滞入ってるって聞いたよ私は。これで入ってなかったらねダメだよ。さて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 、嘘でしょ、え、嘘だったのかな。え、嘘なんだけど。しそうでしないキスも入ってないんだけど、嘘でしょ、しそしのある、見てみ、あ、あった、よかった、タイトルで検索したらあった、なんでだ、NGT48、 あ、よかった、危ない、なんかね、グループ名で検索するとしそしながないんだけど、し
そうでしないキスってやると出てくる謎の現象、まあ一家あるからごめんなさい、自然渋滞なかったんですけど、しそうでしないキスがあったので歌いたいと思います。なるほどね。では一人しそしな一人しそしなも初めてだな、いけるかな、やってみたいと思います。さてと、あ大丈夫かな、音しそうでしないあなたのキスはどう落ち着かず思わせぶりでねえどこへ、まあ、高くね目を閉じたら唇が触れた、高いんだね。どうすればいいのかわからずに動けなくなったよ、恋をする人間の鼓動なんて分かってると高くくて自分だけはいつだって冷静で流されないって思ってた、そういうこと
私初めて一人で歌った。これ大変なんだこんなにいやーそっか、普段さみんなでさ歌ってるからなんかこんな大変だったの知らなかったです息継ぎできなかった、やばこれカラオケで歌うのやばいね、みんなびっくりした。これやばい、これ1曲目に歌う曲じゃなかった。うおなんか今のでなんか1キロぐらい痩せた気がするやばすぎ、ごめんなさい、めっちゃ下手くそでごめんなさい。なんかちゃんと歌える曲下手すぎた今、ごめん。なんだろうな、そっか自然渋滞は入ってないのか、そっか。夏っぽい曲とかやっちゃう。いやまだアーカイブがされてないのでまだ何詳しいことは言わないようにしときます。昨日の公演のね。じゃあ夏曲します。海のその青さ空まで染みる、散らばったジュエルがキラキラと輝いて、目移りするなら盗んじゃえ、そばに過ぎて慣れてしまった、大事なものがここにあるよ、きっと思い出せ。渚で一番可愛いか、あなたはどの子を指さすの、凪市はっきりしようじゃないか、夏の恋は誰と誰とする。凪市めっちゃ良くない？夏って感じ。半端ない太陽を照りつける光と影、どこが暑いかとか見当つかない、どれくらい思えばいくしそう形にして、あなたまでちゃんと伝わるの、恋人じゃない、自由な距離さ、いつの日にかきっとわかるんだ、渚で一番可愛いから、当然私は自信ある、凪市白黒つけようじゃないか、夢の中でキスをキスをしよう。あいあい、じゃんじゃんじゃん、
か。ありがとうございます。なぎいちでした。なぎいちめっちゃいいよね。パチパチありがとうございます。ありがとうございます。なんかすごいなぎいちってなんか振り付けが結構なんかそのレスいっぱいできるような振りがいっぱいあっていいなと思いました。なんで踊れるのかは置いといて、だるまありがとうございます。なんで踊れるのかは置いといて、じゃあまた夏曲いきたいと思います。次は懐かしいこれで、
とうございます。遊びに来た、ありがとうございます。なんで踊れるのか置いといてなんで踊れるのか置いといて、ありがとうございました。ありがとうございます何が聞きたいですか？夏曲、メロンジュース、サベピー、皆さん何がいいかな。メロンジュースが多い。いや、パレオエメラルドは懐かしいよね。そうだよね、私もだいぶ若かったですよ、発売した時。パレオエメラルド歌詞いいよね。世界中で一番君が綺麗だってやばくない？世界中で、あ、一番綺麗だ。メロンジュース、メロンジュース、よし、こちらで。あなたにあげたいメロンジュース、うわいきなり来たシャン、連結のあたりで前の車両ずっとチラ見してた。釣り革につかまるあなたの右腕、昨日より日に焼けて太陽近づいたんだから、メロンジュースちょっと大人ジュース、恋は汗をかくもの、夏はメロンジュース、それは夢のジュース、思いすべて絞ってあなたにあげたいメロンジュース。こんなそばで憧れている、女子がいるといつか気づいてよね。ガタガタゴトンとハートは揺れてる、いくつ駅を過ぎたら何かが起きるから、愛はメロンジュースだけの世界ジュース、目と目合えば満足、一人メロンジュース、たまに涙ジュース、私片思い中、青春 100% メロンジュース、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 大好きメロンジュース。通学路の出会い、愛しさが募る、胸の奥の果実、ジュースにしよう、大人ジュース、恋は汗をかくもの、夏はメロンジュース、それは夢のジュース、思いすべて絞って、愛はメロンジュースだけど切ないジュース、目と目合えば満足、一人メロンジュース、たまに涙ジュース、私片思い中、あなたにあげたいメロンジュース、あなたにあげたいメロンジュース、あなたにあげたいメロンジュース、メロンジュース、メロンジュース、大好きメロンジュース。イエイ。メロンジュースでした。ありがとうございます。
本当ありがとうございます。これはね前やってましたから、私去年の冬にやったので、これはね取れて当然かなと思うんですけどくまちゃんありがとうございます。お次は何がいいですかね。夏曲パチパチありがとうございます。記憶力いいねでしょそう、なんか去年の冬になんか冬だけど夏曲みたいな公演をしたじゃないですか。それでやったんです。ありがとうございます。ユリイカ、僕らのユリイカ、じゃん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 、深い青だ湾の内側の海は色が生きる。なぜ恋人たちはここまで来るのだろう。愛を囁くには何音が必要。原付バイクを飛ばして家まで帰る道筋、わざと山側を選んできた。そういう夢で君を見ない。僕らのユリイカ発見したんだ。ずっと近くにいたのに初めての感情を、夏の太陽に目を細めた時、君のことを俺もサメカツナでできるのあと1回か。寂しい。多くの事実はそこに隠れている。ただの友達の境潮の流れ次第。なぜ大人になると正直になれないの。愛の告白には砂浜が最適。二台のバイクが並んで国道からの脇道、海に行こうって言い出したのはどっちが先だってよかった。僕らのユリイカ思わず叫んだ。まさか同じ気持ちを持ち始めたこと、わかったこれだとピンときたその時、ギリシャのことは思い出したんだ。確かに2番新鮮かも。オレンジ水色サイリウム、ありがとうございます。稲村ありがとう。僕らの指が発見したんだ。ずっと近くの感情、夏の太陽に目を細めた時、君のことを綺麗だと思った。
うまい、ありがとうございます。パチパチありがとう。僕らの夢が、さっきねシャーベットピンクっていうコメントが多かった気がするので、シャベピ歌います。 NGT のね夏曲ですから、シャーベットピンク。え、何このお月様タイムがあるから早く始めよう。ありがとうございます。すごい。なぜ季節は気づかないうちに変わってるのかな。街の景色も花たちの香りも着替えている。元気だったかい、何をしてたの、久しぶり。君らしいシャーベットピンク、工事してた鉄骨のビルが完成したのか。人は誰でも目の前のことしか見てないんだね。少し痩せたみたい、髪を切ったせい、大人太陽とシャーベットピンク、あの海へ誘いたくなる。横断歩道駆け寄ってきた今でも好きな人とやっと会えた。ホリデイ、シャーベットピンク、さりげなく思い出させる。あの頃は言えなかったけど、君が一番好きだ。君らしいシャーベットピンク、ありがとうございます。ありがとう。ええね、ええね、夏曲はやっぱね盛り上がりますよね。初訪問ありがとうございます。あ、ごめん、マイクつけて喋るね。
不慣れで不慣れすぎ。次は次の夏曲はカラオケね。そう、久しぶりかも。結構最近ずっと喋ってたずっと喋りすぎて、あ、待って、なんか飲み物飲もうかなって言っても、ミルクティーしかないっていう。はい、何がいいかな。だってだってだって、あ、だってだってだってさあ歌いたい私。確かに、あ、間違えたごめんなさい。だってだってだってはあのテラピーの卒業公演で一緒にやったんです。やりたい、確かにやりたい。そう、嬉しかった。ダブルセンターでやったんだ。だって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 しょうがないでしょ、まだ帰らないのって聞かれてごめん、そっけないリアクションして。だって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 ドキドキしちゃったんだもん、ねえ本当は一緒に帰ろうって言いたかった。振り可愛いよね。これ大好きなの私も。恋をするとどうして自分が自分じゃなくなる、こうすべきだったとかああすべきだったとか、立ち止まったり振り返ってみては後悔して、自分がどんどん嫌いになるの。次会ったらこうしよう、頭で考えすぎて何なんもない会話でぎこちなくなるよ。一番可愛い私はあなたには見せたいのに、可愛くない私を見せてしまってる。夏まですぐなのに何にも変わってない、太陽だって呆れてるでしょ。なんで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 いつもこうなっちゃうの、そう興味ないふりをしてちょっとその場を離れたくなる。なんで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 素直になれないのかな、そうその後でさっきの私悔しくて泣いてるよ。ありがとうございます。これ歌いながらさ踊るのめっちゃ練習したんだよね。みんなキャーキャー言いながら。他の誰かだったらいつだって普通でいられる、どう思われたってそうまるで関係ないし、カッコつけずに本当の自分をさらけ出して、良くも悪くもマイペースだった。もしも自分が男ならこんなやつ嫌いだなって思っちゃうような私になぜなってしまった。ダメならダメで縁がなかったんだって割り切れない、なんかおかしい。あなたと出会ってから髪をショートにして振り向いて欲しかった、純情なんて似合わないのかな。もっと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 自然に振る舞えたら、もう少しだけいいところをアピールできたかもしれないよね。もっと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 本当仲いいんだよ、でも別人の私みたいで自己嫌悪最悪だ。ありがとうございます。大好きすぎてなんかうまくいかない、目が合うだけで頭の中が真っ白で、言葉と行動ぎこちなくなって空回りしてるよ。だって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 しょうがないでしょ、まだ帰らないのって聞かれてごめん、そっけないリアクションして。だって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 ドキドキしちゃったんだもん、そう本当はね一緒に帰ろうって。なんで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 いつもこうなっちゃうの、そう興味ないふりをしてちょっとその場
だと難しい。ラテラテラテでした。ありがとうございます。息継ぎがないですね。なんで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 、あーってなんでなんでなんで、息継ぎがないの。そりゃそうですよね。お米ありがとうございます。いいよねこの曲、めっちゃあのなんかあの発売した時からずっと聴いてた。歌ったのはカラオケで歌ったのは初めてかな。ポニーテールとシュシュ聞きたい。わかりました。間違えた。ポニーテールとシュシュ、はい、ポニーテールしてないわ、やばい。シュシュもない。この動き好き。カレンダーより早くシャーツの袖太陽が近づく気配、僕の腕から衣替え、青い海波打ち際で君と会いたい、裸足の水しぶきポニーテール、君が走る砂の上、ポニーテール振り向いた君の笑顔、この夏が始まる。夢の気温が上がった、斜め前の君見てると胸が苦しくなってくる、好きなんて言えやしないよ、後ろ姿に気持ちをつぶやくポニーテール、夢の中君のすべて独り占め、ポニーテール片思い、目と目合えばいい、変わっただの友達。ちょっとハモりじゃなかった、勝手にハモっちゃった。行くぞ、束ねた長い髪水玉のシュシュ、恋の尻尾は捕まえられない、消えてくポニーテール、変わらずに君は君で走るだけ、ポニーテール、いつまでもはしゃいでいる少女のまま。
泣いてる、してないけど歌ったよ。時間的に最後かもですね。次が最後はやっぱ NGT の曲で締めますか。最後は どれにしよっかな。情熱のね電源ないんだよね。しとしとはちょっと誰かいるときにします。合宿来たけれど一週間先の予約だった。マネージャーの君が日にち間違えてた。絶対にありえないミス、ごめんなさいって必死に謝る姿に僕はキュンとしてしまって怒れないのはなんでだろう。ポンコツは君が好きな、いつもの字ばかり踏んでる。頼りないところがいい、なぜか安心できる。失敗しちゃった時の慌てぶりが可愛い。ちゃんにぴったりな曲って何ですか？さゆりもありがとうございます。仕方なく帰って気がついた、私の荷物はどこへ行った。忘れてきちゃったのに、どうせまた行くからって。くたくのないその笑顔、そう人生なんて肩の力を抜かなきゃ、きっと息苦しくなるから楽しくやってゆこう。ポンコツぶりも個性だ、大切なんじゃない。そんな君もそばにいる、僕の器はちっちゃすぎる。何度間違ってもいい、もっとたくましく生きなきゃ。人はみんなちゃんしようとする、言われたことだけを言われたようにやる。欲しかったのは自由。どこかネジが緩んでる、マイペースな君の勝ちだ。思うよりいかないこと気にしないで生きる。ポンコツ。
ツな君が好きだでした。締めでポンコツフォローありがとうございます。ということでいい感じのお時間ですね。じゃあランキングを読んでいきたいと思います。よし、13位第3ありがとうございます。12位松くんさんありがとうございます。11位さやママさんありがとうございます。10位ふさくさんありがとうございます。9位松葉さんありがとうございます。8位たかのんさんありがとうございます。7位星の鼓動愛さんありがとうございます。6位けいおさんありがとうございます。5位りょうすけさんありがとうございます。4位まささんありがとうございます。3位赤池さんありがとうございます。2位ゆうきさんありがとうございます。1位は影団長さんでした。ありがとうございました。パチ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 。しそうでしないキスのあのソロバージョンはあのまた練習をしてちゃんと歌えるようにしますはい、ということで今日はねおしゃべり会もありがとうございました。来てくださった方もまた次あるのでぜひぜひ来れなかったよという方来てくださいはい、ということでお休みメールも送るので待っててください。あと今日の服の写真はインスタグラムとツイッターにも載せたし、全身はメールに載せようかなと思ってますのでよろしくお願いします。ではおやすみなさい。ありがとうございました。またね、バイバーイ。